で、賢いは紫シオン様。これ譲れない。これはちょっと譲れない。紫シオン様は譲れないでしょ。好きな人はおかゆ。え、でもね、ちょっと待って、聞いて。最近ね、おかゆね、なんかね、シオンのことね、妹、なんかおかゆ言ってるよね、ちょっと。なんか妹、妹みたいっていうの、なんか妹だと思われてんの。で、だから、そうだね、シオン、よしよし、みたいな感じなの。え、だからなんかお姉さんに見えてきたんだよね、最近。なんか洗脳されてる。まずい、ほんとに。おかゆがお姉ちゃんに見えてきてるの。え、いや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 。いや、いやだ。いや、もうなんか、お姉ちゃんだよ、みたいな感じで来るの。もうなんか、お姉ちゃんだからね、みたいな。そういうのお姉ちゃんだよ、みたいな。もうなんか、そういうもなんか、もうなんか、もう、当たり前じゃん、みたいな感じで来るから、え、なんか、お姉ちゃんなんだ、みたいな。え、やめて、おかゆ。まだ忘れたくないシオンは、おかゆの好きな人だってこと。このままじゃ、本当におかゆがお姉ちゃんになっちゃうからね。やめてください。ねえ、坂本はね、可愛いんだよな、なんか。坂本ともお休み中ね、よく喋った。え、一番喋ってたのが坂本かも。よく喋ってた。可愛いんだよ。なんか、気持ち悪いんだけど、褒めてくれるしね。気持ち悪い。なんか、気持ち悪いところもいいんだよな、なんか。わかる？気持ち悪い。え、こういう人あんまいないからさ、気持ち悪い人。気持ち悪い。気持ち悪い人あんまいないから、なんか癖になるんだよね。優しいやと。そう、髪の毛のちぎれたゴムあげたら、喜んでた。ちぎれちゃった、あげるって言ってあげたんだけど、ありがとうございます、もらってきますって言ってカバンにしまってたことしか知らなくて、その後は知らないんだよね。喜んでた？喜んでたかな？匂い嗅いでた。え、気持ち悪いねえ、かわいい。デレレンデンデレレンデンデレレンデレレンデンデレレンデンデレレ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 ン